次期戦闘機開発が2、地英共同開発での合意が、2022年度内に、正式合意との情報をキャッチしました。今回は、この次期戦闘機開発を2、地英共同生産で、正式合意を詳しく見ていきますね。日本の高度な開発パーツを狙ってか、日本も弱い部分があり、共同で開発スピードを加速する目的ですね。新進を戦闘機に量産できないんですよね。XF9 エンジンを積んだら、ほんと、F35A 戦闘機を超えてしまいます。一言恐れるべし。航空自衛隊が現在運用中の F2 戦闘機の後継機の開発に関しては、およそ2年ほど前まで波動機がそうであるのと同様に、今はアメリカの軍需航空企業の一番手と思えしき、ロッキード・マーチン社との共同開発が規定路線と考えられていた。ご存知のように、アメリカのロッキード・マーチン社は、いわゆる第5世代戦闘機では、西側諸国の唯一の選択肢である F-35 ライトニング2を要する企業であり、同機も多数を調達予定の日本にとっては、本命中の本命と言える存在であった。しかし、ロッキード・マーチン社は、日本の航空自衛隊の次期戦闘機は、同社が考える次の世代、つまりは、いわゆる第6世代機にはなり得ないと判断し、日本とそれを共同開発する、積極的な理由をなくしてしまったとも言われている。そこで急浮上したのがイギリスであり、同国では、BAE システムズ社を中核としたテンペスト計画を、イタリア等との共同で推進しており、そこに日本の参画を期待するコメントを送るなど、かねてからアプローチは行われていた。こうしたイギリス側の思惑と、当てにしていたロッキード・マーチン社からの技術支援が困難な状況に陥ってしまった日本側とは利害関係が一致し、晴れて次世代戦闘における初の共同開発に進みつつある状態である。イギリスと手を携えることとなった日本の次世代戦闘機開発には、すでにイタリアもテンペスト計画からのつながりで参画することが濃厚となっており、2022年12月には正式な形でこの協業体制への合意が発表される見通しと考えられている。イギリスが主導し、これまでに推進してきたテンペスト計画と、日本の次世代戦闘機計画とが完全に融合すると考えるのか否かは別としても、関係国の主要な軍需関連企業が名を連ねる一大プロジェクトとなることは間違いない。今回の日本の次世代戦闘機の開発においては、中核となる機体の担当を、イギリス側は BAE システムズ社、日本側は三菱重工業社が担う体制となる予定で、前者は、テンペスト計画でも、同様のポジションを務めている。三菱重工業者に関しては、今更の説明は、不要であるほど、日本の防衛産業の雄とでも呼ぶべき存在の企業であり、潜水艦から戦車に至るまで、数多くの自衛隊の主力兵器開発を担っていることを知らないという、人を探す方が困難だろう。そして、機関部の開発には、西側諸国でも、3本の指に入り、テンペスト計画でも、おなじみのイギリスのロールス・ロイス社と、日本からは、IHI 社が、これに加わる布陣となると、予想されており、こちらも、豪華な共演と言えそうだ。さらに、機関部には、イタリア企業のアビオ社も加わると目されており、日本、イギリス、イタリアの3カ国から、各々の製造企業が顔を揃える形となりそうで、どのような機関部が完成を見るのかから目が離せない。日本の IHI 社は2018年6月には試作型の XF91 エンジンを1機、防衛装備庁に納入をすでに言っており、現行の F2 戦闘機が搭載している GE 社製の F110 エンジンに比して、
断面積比では 30% も勝る推力を達成したとされている。この XF91 が試作機とはいえ開発が行われたことで、その当時は日本の次世代戦闘機の機関部には目途がついたと考えられてきたが、今後の戦闘機の機関部には大きな発電性能が合わせて求められることには多少の不安もなくはなかった。こうした発電能力は今後の戦闘機が搭載するアビオニクス類がますます大電力を必要とすることに加えて、今後はレーザー兵器の運用も視野に入れてそれらをも賄う必要性があり、イギリス側に一日の長があると考えられる。そして次世代戦闘機のレーダーセンサ等のアビオニクスの関しては、イタリアのレオナルド社や日本からは三菱電機等の企業の参画が確実視されており、その戦場認識力を左右する重大な鍵を握ることとなるだろう。こうした今後の戦闘に求められる各種の要素を羅列しただけでも、そうした内容のほとんどが先行していたテンペスト計画が内包していたことは明らかであり、日本側はそれに倣う形になることは避けられない気もする。テンペスト計画においては、すでに有人戦闘機とエアチーミングを行う無人航空機との連携も開発内容に含まれていたとめされているが、こうした無人航空機の分野は日本の遅れが気になる部分だけに頼りになるとも感じられる。イギリス主導のテンペスト計画にせよ、日本の次世代戦闘機開発計画にせよ、いずれにしても有人戦闘機としては最後のプロジェクトとなる可能性が高く、その意味においても決して失敗が許させる事態ではない。日本は現在の F2 戦闘機の開発に際しては国産化を推進する意見が当時もあったとはいえ、機関部の国産化がどうしても叶わず、政治的な理由も含めてアメリカの F-16 ファイティングファルコンを土台とした苦い経験がある。そうして F-16 ファイティングファルコンをベースにしたとはいえ、大幅な日本側の仕様を盛り込み完成させた F2 戦闘機ではあったが、完成後に仕様変更を日本が自由に行うことはできず、辛酸を舐めたことは忘れてはならない。今回の次期戦闘機開発はイギリス・イタリアとの初の共同開発という試みとなることが鮮明となっているわけだが、こうした過去の経緯も含めて、良くも悪くも融通の利かないアメリカと共同開発しなくてよかったと思える成果を期待したい。ただ、個人的に気になっているのは、イギリスのテンペスト計画、日本の次世代戦闘機計画は、共に、かつては、いわゆる第6世代戦闘機を生み出すものとめされていたにもかかわらず、アメリカはそうは考えていないと判断している点だ。いわゆる第何世代というような戦闘機の分類に関しても、開発された機体の性能と特徴を事後に当てはめた区別に過ぎない点は事実だが、アメリカが考える次世代戦闘機とは相入れないものと見さされていることは気にはなる。アメリカでは次世代戦闘機の開発をNGAD、New Air Generation Dominance と呼んでいるが、口頭で、すでにテスト飛行を終えているとは言ものの、これまでに視覚的に確認できる情報は示されていない。このあたりのアメリカの動きは、非常に気になる部分ではあるが、最近は、ついぞ、追加の情報が漏れ聞こえてくることも少なく、実際に、どの程度まで、開発が進捗しているのかを判断するそのものが乏しいと言わざるを得ない。日本は現行の F2 戦闘機を、イギリスは同様にユーロファイタータイフーンを代替するために次世代戦闘機の開発を進めるわけだが、共に2035年前後には
完成した機体を実戦配備するスケジュールとなっている。そう考えれば、実質的には残すところは最大でも12年ほどしかなく、実際に製造した機体で行うテスト等を鑑みれば、もっとこの期間は短くないと量産化は厳しく、スケジュール的にかなりタイトなことは想像に難くない。日本では現行の F2 戦闘機の任務を代替させるにあたって、次世代戦闘機をおよそ90機調達する方向にあると考えられているが、この数では開発費の負担が非常に重くのしかかり、費用対効果の悪い投資であることは避けられない。今回イギリス等との共同開発を推進することで、ヨーロッパ市場にはイギリスが、アジア市場には日本が完成した機体を輸出することを念頭に置いてはいるというものの、まずは自国での戦力化が最優先のはずだ。その目途が立って、後に初めて輸出という分野も真剣に取り組む必要があるのだと思うが、このこところロシア・ウクライナ戦争の世紀を受けて、好調な韓国の軍需産業に対する羨望の感情が一部では噴出しているようにも見える。アメリカや西側諸国の兵器の金額的には、介護艦にあたる韓国製の軽戦闘機や自走砲の輸出が好調なのは事実だが、兵器の輸出で売り上げを獲得することが最大の目的のようになってしまっては、本末転倒となりかねない。